宮城県北部で震度7、マグニチュード8.4。大きな地震が発生したのは午後2時46分だった。付近には50センチの津波、これまでの最大波を観測しています。海岸近くの方はすぐに海岸から離れて高台など安全な場所に避難してください。大津波警報が出ています。東北の太平洋沿岸、大津波警報が出ています。震源地は三陸沖、深さは10キロ。地震直後か、仙台市内のビルの屋上からは大きな白煙が立ち上っている。車の中にいたんですけれども、それでもかなり浮き上がるような感じでした。ジェットコースターみたいな感じでしたね。もうダメだ、動けない。動けない。ゴミもう車からうちから全部流された。どうしました？もしもし。この場合で車が溺れてる。ちょっと待って。ちょっと待ってください。今助けに行く。気象庁は午後2時50分、北海道南部から千葉までの太平洋沿岸という広いエリアに大津波警報を出した。こちらはバイパス沿いにある大型の、家具の量販店です。ご覧のように壁がめちゃくちゃに崩れ落ちています。決してこれは解体現場とか工事中の現場ではありません。営業していた店舗の壁がこのように崩れ落ちています。そしてもちろん中にあった家具は倒れて、大変な状況になっています。そして外を飾っていた綺麗な自動ドアやその周辺のガラス、これも粉々に崩れ落ちています。下水管のマンホールが隆起してしまっています。そしてこの下水がおそらく通っていると思われる場所、ここが道路が陥没しています。そして、20メートルほど先のマンホールの部分、そちらも隆起してしまっています。岩手県宮古湾に押し寄せた。Yeah, it's coming in. Wow. 車や材木が押し流されていく。この直前、釜石市役所は停電しておりまして、停電の状況です。停電ですか？はい。どのぐらい揺れは感じましたでしょうか？かなり、想像できないような揺れでした。自分もかなり活動しておりますので、余震もかなりあります。とにかく一刻も早く避難していただく、一刻も早く避難です。盛岡市内の小学校では子どもたちが校庭に避難した。
36分頃です。プレートは揺れています。今、激しい横揺れが続いています。今、報道フロア